界最大のシグマ発電所セントアーバー A は開所以来順調に稼働率を伸ばして3日後には 120% に達し、計画通り世界の電力の 50% を賄うことになります。なおその開所式の前日に行方不明になったシグマ博士は依然その消息はつかめておらず、安否が気遣われております。ついに完成しましたか。これが我が BF 団の手に入ったからには長い戦いにも終止符が打てますな。では早速作戦の開始を。いや、そうはいかぬ。と言われますと、我らの同志がまだケースを追っているらしい。では、ここにあるケースは2つ、だが私の用意したサンプルは3つあった。つまり残りの1つは敵の手にある。それに草間大作家、バリアか。ならば地下から攻撃だ。
力。幸せは犠牲なしには得ることができないのか。時代は不幸なしに超えることができないのか。その答えをいつか私に。以上、現在捉えることのできるエリアからの超望遠映像です。これは一体どうしたってんですか、長官。ゴー先生、君の科学者としての意見を聞かせてくれるかね。はい。事件が起きたのがパリ時刻24時、こちら北京では6時。あの断層が隆起して6時間が経ったばかりで、詳しいデータがなく今のところはコメントしかねます。ですが確かなことが一つ。これは我々の偵察衛星が同時刻よりトレースし始めたものです。あのノートルダムをいただいた大断層を中心として全てのシズマシステムの機能が停止していきました。良いですか。小さなものだとライターまで、ありとあらゆるシズマドライブがです。街が死んでいる。シズマドライブ。10年前、ベルギーの片田舎の粗末な研究室で5人の科学者がある発明をした。それは完全リサイクル、絶対無公害の画期的エネルギーシステムであった。陸に、空に、海に、平和に、そして戦争に、工場に、オフィスに、個人に、おおよそ考えられる限りのエネルギーは瞬く間に置き換わり、石油資源の浪費は終わり、全ての原子炉は解体の道を歩んだ。今や空気や水と同じようにこの地上に存在するそのシステムは、開発者の名を取ってシズマドライブと名付けられた。しかし、未来は現在の我々に栄光の光を与えてくれた。そう、ついに全ての恐怖を克服できる時が来たのだ。太古には木々をこすり合わせ炎を起こし、ある時はクジラから生命を奪い、またある時は石油を戦い争った。そして原子力、いつの時代の危険との隣り合わせだった。だがこれからは違う。何の恐れもない夜、我々は手に入れたのだ。今度こそ美しい夜を。それは幻ではない。